よいしょ。うわ、入ってねえ。マジか。あれ、あんな。28番、2の607、秋葉原とか、向かう。可愛い声や青く澄んだ瞳が暖かな日を灯すカラフルな日々を知る。どうして歪んだ世の中で君はまっすぐ、どうして暗闇の中でも君は笑う。僕も